ランのダブルケアドライヤー。雑誌やメディアでも取り上げられています。軽量でコンパクトなのに大風量なので髪が本当にすぐ乾きます。疲れた夜や忙しい朝でも素早く髪が乾くのが嬉しいですよね。1億の超高濃度マイナスイオンと低温大風量で髪へのダメージをカットしてくれます。壁にマグネットで固定しておけるのも便利ですね。デザイン、機能性、コンパクトさ、すべてに大満足です。12月17日まで9点でビッグセール開催中。25% オフ以上でゲットできる機会なので皆様お見逃しなくね。じゃあね。